はい、こんにちは。中学受験さくららチャンネルの竹谷直樹です。今日はね、偏差値65への算数。今日もまたね、昨日に引き続き推理の問題です。推理のね、ポイントはね、よく読むことなんですよ。読んで理解するってことなんですよね。で、情報をもとに考えるっていう、もうそれだけのことなんです。じゃあ早速ね、読んでみましょう。平成30年2月、小学生の3人兄弟が言います。長男、次男、三男の生まれた年を平成 A 年、B 年、C 年、生まれた月を D 月、E 月、F 月とします。さあ、この時にこんな条件なんです。 DEF はすべて約数の個数が奇数である。そしてそれぞれ異なる。そして A は A から2を引いた数は D で割り切れる。ね。B は E に1を足した数で割ると割り切れる。ね。C の約数は2個。そのうち1個は F。さあ、このような関係があるとき、長男は平成 A 年 D 月に、次男は平成 B 年 E 月に、三男は平成 C 年 F 月にね、これ生まれたということなんだね。じゃあもうこれもう一回考えてみます。さあ、まず平成30年2月に小学生3人ですから、この時点でね、何がわかるかっていうと、 ABC がある程度絞れるんですよね。小学校6年生から小学校1年生の間のはずですから、小学校6年生12歳ですよ。小学校1年生6歳とします。ね。で、そうするとね、30年から12を引くと、長男は最大で平成18年です。30年から6を引くとね、一番下の三男は平成24年だから、18年から24年の間、つまり ABC は18から24の間なんですよ。18、19、20、21、22、まあ、23までかな。多分これ24は入らないと思うんですけど、ちょっと今日入れといてね。なんか自信がない。で、この中のどれかなんです。まずね。で、 A は18に近い。C は23に近いって感じかな。で、 B はこの真ん中あたりです。で、その次に A から DEF は全て約数の個数は奇数でそれぞれ異なる。この DEF はね、 D と E と F は1から12ですから、絶対ね、1から12の中でね、約数の個数が奇数ってことはね、1の約数は1ですよ、1個。そして今度4ですよね。4の約数1、2、4です。3個です。次3、サザンがく、あ、ごめん、9、3じゃない、9、1、3、9、もうないですよ。だから DEF はどれ、1か4か9のどれかなんです。DEF は1か4か9で、しかもそれぞれ異なるわけですから、もう絶対1か4か9なんですよ。さあ、その上で A から2を引いた数は D で割り切れる。さあ、 A から2を引いた数が、D で割り切れる。さあ、 A から2を引くと D で割り切れる。と、例えば4だった場合ね、 D が4だった場合、これ18が入りますよね。18引く2割る4、4で割り切れます。そして22っていうのもあり得るけどね、これでもありえないよね、これね。
ね、長男ですから。あとは、D が9の場合があるね。これ20-2÷9は割り切れる。だから A が18で D が4、 A が20で D が9っていうのがまあ可能性としては考えられる、ね、さあその次 B は E に1を足した数で割り切る。 B は E に1を足した数で割り切れる、ね、だからB 割る E 足す1は割り切れる。さあそういう数を探してみましょう。例えばここか。20割る4足す1。E を4とします。と割り切れますよね。20を9足す1でやっても割り切れますね。どっちにしても20ですよ、ね、それ以外ない。だから項としては B が20で E が4、 B が20で E が9です。さあそして最後 C の約数が2個、そのうち1個は F。 これが一番分かりやすい。さあ C の約数は2個ですから C は素数です。外18、19、20、21、22、23、24の中で素数は19と23しかないわけです。C。素数は19か23。でも19はありえないですよね。3なん、一番ね、年下なわけですから。ってことは、もう C は23って決まるわけです。で、そしてしかもそのうちの1個は F ってことはね。ね、約数が2個あると。1と23。そのうちの1個が F。ね。もう1ですよ、絶対。F は1。だから C の23と F の1が確定します。C は23、F が1。そしたら、長男と次男に絞られました。さあじゃあ、長男 A さん、A 君は18-4か20-9です。B 君は20-4か20-9です。まあ、そうすると、これ A 君18-4だよね、これね。20の2ってありえないね。 B 君も20年しかありえないから、ね、だから A 君は18年の4月生まれですよ。で次男はでこれで C がなくなりましたから20-4か20-9か、それも20-9だよね。9しか残ってない。20年の9月。これが次男。1個ずつね、分かるものをやっていくと残るものが答えという感じですかね。これね、これ東海の問題です。いいなと思ったらチャンネル登録お願いします。では今日はここまでにしましょう。